朝が来るから目覚めるんじゃなくて、目覚めるから朝が来る。今日も今日が始まった。顔を洗って歯磨きをして、ほっと一息、素敵な時間。部屋には居心地のいい座椅子とぐちゃぐちゃのコード。どこで買ったか覚えていないお土産のカーニバル。この空間、私最高に好きなの。愛してるの。何でもある東京の中の静かで小さな空間が、でも暇なの。そうでしょ、小豚さん。6畳一間と暇つぶし。